はい、どうもリッチです。さあ今回はマージ&ブレードをプレイしていきます。さあこのゲームはね、パズルゲームのようにキャラクターを積み上げていくと、どんどんね次の進化したキャラクターになっていくっていうのを繰り返して、まあ、強いチームをね作っていく、そういうパズルゲームの要素があるストラテジーゲームですね。で、2ヶ月前にこのゲーム体験版をねプレイしてるんですが、まあ、製品版がもうじき出るみたいで、いただいたんでね、ちょっと先行してやっていきます。でまずは一面からですね、行きましょうか。まあ腕鳴らしですかね。ゲーム要素見ていきますけども、さあまずこれがね降ってくるユニットで、これをまあこの移動枠ここに入れていくわけですね。で AD でまあ移動ができるよと、で W でこれを回転させる、 S を押して落とすんですが、まあ横向きでいいかな。で3人以上この農民をねつなげると、このより強い鍛冶やハゲになると。これを合体させます。まあこれを繰り返していくわけですね。でプレビューを押すと、こうするとまあ次何が来るか分かるんで、あなるほど、つまりですね、ここで鍛冶屋を合体させる場合、例えばこうしたらいいんじゃないかな。で、こういう向きにすると、ここで農民が合体するでしょ。あーちょっと待って、どうなるかな。農民が合体してこの鍛冶屋3体になるでしょ。それが合体すればこの太麺っていうねキャラにできるんですが、そうなるかな。行ってみよう。ダメでしたね。位置が悪かったかなと。これまあ自動的にこのまあさっきのね準備フェーズで作ったキャラクターで戦っていくと。よし、オッケーオッケー。でスワップってのがあるんですけど、ここはまだ説明ないですね。5セットもなかったんですけど、まあ位置交換的なことなんですかね。特にありませんが、まあ進めていきますか。よし、来た。やったい。オッケー。さあ、コンボでお金も増えるんでね。で、強化ができるよと。まあ、ゼロでこの、太面が最高なんですけど、最高ランクを上げれると。さあ、このキャラクターね、正面一体を攻撃し、追加で攻撃することもできると。一定確率で。ユニット今こんな感じですね。ユニットの強化もできるんで、まあ今だと、太面が作りやすいかな。で、ここを押せばね、より詳細見れますが、普通の近接ね。で、攻撃時間が 1.7 秒、ちょっと長いと。1.2 で、太面が 1.7 なんで、1.2、1.7 なら、鍛冶屋の方が攻撃速度が速いんで強いまであるんじゃないか。ただ、太面は横も攻撃できますね。斜めも攻撃できると。ああ、じゃあもうここ上げとくか。4人以上マッチ時のターンの数とゴールドのボス取得しますと。4人以上マッチっていうのは多分さっきの状態ですよね。だから太面、なんでこれ、あ、そうか、合体できないのか。もうワンプトメいるとボーナスがもらえるってことですよね。あ、合体したわ。あ、そうか、強化してすぐだったからなかっただけだね。あ、これ、あ、またさっきと同じかな、これだと。なる。あ、これいけたね。ナイス、ナイス、ナイス。で、お金もらえてるんで、じゃあ、太麺はあげらんないか。盗賊は早いですよね。0.6。鍛冶屋の2倍の攻撃速度でやると。農民いらないんで、ご紹介に置きます。これ、配置をね、うまくする、調整することも大事ですよね。一番下、大丈夫かな。逆に危ないか。これ変えられるんですね。あ、スワップって戦闘中なんだね。なるほど。体験まで見てない気がするんだけど、飛ばしたかな。あ、見てたかな。記憶ないですね。たかだか2ヶ月前のこと。さあ、まあ、農民はね、いらないんで。で、これ戦闘後傷はついてるんで、まあ、今後のキャラで多分、ね、回復化できると思うんですが、今は、殺すか、ね、別のもう次のやつにあげちゃうかってことですね。あ、来たね。盗賊、2番目にしたいが、配置の問題か。あ、これは、できるけど、ちょっともったいなくない？これもったいないよね。太麺弱くないから、そんなに。いや、これはだな。
と別の方法で強化しよう。それ鍛冶屋も置けないし単純人数が入りましたね。弱くはないと思うね。これ斜め攻撃できるから、いやでも多いな。あのカエル効率攻撃してくれるか。やりみに太麺が効いてるわ。さあ勝ちましたね。さあこんな感じで進むんで、どんどん続けていきますか。さあ農民ね、どんどん組んでいって、コンボ狙いだとこうだよね。前置いて、これで合体合体と、あこちらになったね。まあ、ここでお金あるんで、500で弓使いがね、ゲットできるよと。あとは訓練場で起動時に補給可能性の評価を上げるということで、最高がこうなるってことかな。まあ、1万かかるんで無理ですけど。で、補給回数上げるが2000か。これ欲しいね。で、スワップさっきそういえば使ってないけど、スワップも大事ですよね。農民とか言いますか？ああ、間違えた。間違えた。やべやべやべ。これもスワップか。あ、これ特にまずいね。ここ変えて、ここ変えて、横攻撃をする。一応変えよう。オッケー。で、基本あれだね、戦闘に参加してないやつはゲージ溜まってるんで、入れ替えた瞬間に攻撃するんで、そこはまた強みだね。合体。合体。農民上乗せて合体しよう。こう、これ終わりな気がするけどね。大丈夫かな？あ、まだ、あ、よし、これはいいんじゃない？ちょっとキャラ強化しようかな。太麺強いね、これね。攻撃速度は変わらんか。よし。これうまく横に太麺置く感じで。はいね。スワップないですけどね。回復しないんですか？おじさん殺されちゃったんですか？おじさんが。オッケーオッケー。2人のおじさんの犠牲のもとでね。農民のあの上の位置が無理だな。大変ですね。死を待つばかりかと。わー、吸えなかったね。大丈夫これ。ちょ、太麺を作ろう。こうなったら敵なんか少なそうなんで、太麺メインに行った方がいいかもね。あ、これ農民前出ないか。これだと、お、ちょっと後ろ強化して、いや、これはちょっとどうやっても太麺消えちゃうな。こいつ以外が全員正面攻撃だけなんで大変なんですよね。まあしょうがないか。あ、作れる作れる。よし、まあ、少なからずできたんで、ここでまたい、あ、なるほどね。まあちょっと調整できたらしようか。ここ変えます。頑張れ、ナイス。いいね、連続攻撃きましたね。まあ、少数性これね、強化すればすぐさま弓使いになるんで、いきますか。さあ、この3列攻撃できるよと。またちょっと攻撃速度遅いですが、ダメージは半端ないと。上げておきます。勝手に多分強化されるかな。これ、太麺軍でいこうか。ちょっと、どうかな。まあ、盗賊も強いっちゃ強いんで、まあ、残しながら上げよう。あ、盗賊来た、普通に。いや、これは盗賊残しの方がいいんじゃないですかね。まあ、でももともと無理か。太麺残しの。よし。弓を後ろに置けなかったのはちょっと致命的かな。おお。これは。どうなの？まだまだ座って。早く早く。弓をね、真ん中の後ろに置きたいですね、できたら。あー、なるほどね。これは組みづらいか。ちょっと、ここに萩を置いていこう。
ああ、なるほど、なるほど。いや、めちゃくちゃ詰めてない。組めてない、組めてない。あ、来た来た来た。農民がでも刺さらないね。で、弓その位置めちゃくちゃいいんじゃないか。もう、太面数ですね。太面数。ここまで揃わないの逆に珍しいんじゃないかってぐらいのね、チームですけど。弓の位置いいですね、これね。あ、やられちゃった。まあまあ、あ、弓。敵も狙えるもんね。槍は1、2ですか。敵のこの攻撃範囲もね、把握していかないと。さあ、チャプター3、モルダンダーいきましょう。お、変わったね、俺とか。1200で強化できるけど、まあ、とりあえずはね、置いてって。コンボも特になく、よし、太面強化しようか。2太面ね。1体なら圧倒的優位。あー、多いパターンか。回復するんですね。やりづらいな。早く倒して支援しよう。よし、今回洞窟系なんですかね、遺跡というか。お金的にはまだ強化できないかな。おーっと、これはちょっと残そう。残らなかったですね。農民どうしようね、これね。体力少なすぎますからね。農民鍛冶屋はもうちょっと戦えるレベルないかなと。あ、来た、太麺。これはちょっと置いておこう。あえて合体しないと。ここくらいなら戦えないけど、あ、弱いね、これね、普通に。先が読めないね、これね。あの系統で強くなってくるのかな。お、来たね。これ、あー、じゃあこのまま強化しちゃうか。あ、しまった。太麺が太麺だけど、まあスワップでうまくやればめちゃくちゃこれ耐えれるね。スライムかな、あれね。別に余裕だな。まあ入れ替えるか。さあ、このこれ強いね、この3列上がってきたね。強いんじゃないかってね、消えちゃいましたね。農民来てほしいかな、これ。あ、来た来た来た。あ、積んでやれば強化されるでしょ。よし、いいね、コンボ。さあ、1200で強化自体はできますが、まあとりあえず強化だけし、いやでも1200いても弓がいないんで、もしかするとこっちの、あ、でも1万も遠いか。あんま先がないね。農民がいらないんで。お、じゃあこう縦向きにね、そうそうそう、これを置いてて、真ん中の火事を下げないとな。キノコと、いや弱そうだね、普通に。あれ下げなくてよかったかな。あ、回復なんだね。いや、どうしようもなくない。あ、両方食らうダメージなんだ。助けられたね。火力が少なすぎて倒せなかったですから。合体するね。ああ、どんどん変わっていく。戦闘の結果で勝手に変わってよ、今。表面積んで。農民を一緒に置きますか。おお。これはいいですね。弓ちょっと強化しとこうかな。お、ここ強化すれば、あ、無理か。あ、普通に来たわ。え、どうするこれ、おかしくならないか。
前衛はいないですよね。農民が前衛行く。農民が前衛だね。これが5ラウンド目、まずいね。非常に、あ、やばい、非常に怖いです、これは。入れ替わる。よし、ここで支援しながら。あー、入れ替えます。お、カット、ナイス、ナイス、ナイス。おー、回復系キャラクターもいったね。さあ、じゃあ、ハーバーダンも行ってみようかな。なかなかちょっと終わりどこないですけども。まあ、ここをじゃあ最後にしますか。さあ、これね。さっき弓2体まで行けたんですが。あ、でもラウンド10まであるね。これ絶対出てくるわ、じゃあ。もう先にやっておこう。さあ、回復できるよと。これ欲しいね、絶対に。よし、合体合体。あ、コンボじゃないね。農民が割とこう余りがちなんで後ろに置いといてね。さあ、キノコ一体か。まあいいか、これで余裕だね。一枚目だもんね。よし、合体して下げて、合体して、合体、あー、そっか、そっちか。置かれた方がメインになるもんね。まあ、プトメン多いのは序盤は普通に強いと思うんでいいかな。わざと合体させませんでしたが。あ、いいね。これはめちゃくちゃ刺さるでしょ。一応変えようか。大丈夫でしょ。スワップ回数もね、温存しておいたら絶対強いんで。一応毎回1増えてるのかな。ああ、勝手に合体したね。ハゲだらけ。ああ、しまった。これは残したいな。太め貴重ですからね。さあ、これはもう弓1人目が見えてきてるんで、割といいかなと。農民をあげるならここか。戦いが始まりそうですけどね。さあ、次3000で、わ、槍使いか。いいね、欲しいね。欲しくてたまんないですけど、太め上げます。よし、後ろ行け。うちなんで武道家集団みたいなハゲだらけですけど。ああ、そいつか。変えた意味あったか。よし、あのカウントダウンって誰も死んでないと起きるんだね。味方が今死んだら止まってたんで、膠着状態を許さないのか、あれは。よし、合体して、ほう、なるほど。弓にしたくてしょうがないんですけど、ならなそうなんで等速上げときます。あ、なりそうですね。で、一人でも太面作っとけば、これ前出ちゃうね。とはいえ弓ね、人数的にも出ちゃうかな。あ、これ大丈夫か。で、あー、いや、逆に出ないの欲しかったけどね。変えちゃいます。弓ね、攻撃力、体力ともに最高なんで、悪くはないと思うんですね。あ、ちょっと、いけ。OK。太め死んだが。間に合わなかったね。つまり OK じゃないと。スワッパー0回。農民が出しゃばりよるね。うわ、囲まれちゃってるよ。ハゲが。これは難しいな。ここを解くのは難しいな。農民をまず解放しないと。よし。こっち向きに積むか。あ、逆に積んでればよかったね。一回のスワップ。もう切り札に近いですけど。
これ入れ替えた方が強いか。あ、めっちゃ。いや、全然全然全然。キノコを中心に倒せるんで、大きいね。まあまあ、強いやつだけ残ったというか。まあ、そう、ハギを基本囲みよんのよ、こいつらね。難しくしてるよ。よし。うわ、これいけるな。ちょっと上に積んどくか。いや、めちゃくちゃいけるんですけどね。可能性は高いんですけど。あ、普通に上で詰めたか。まあ強いんじゃないですか。スワップはないですけど。え、そこ行っちゃう意味嘘でしょ。いや、弓を後ろに下げたいな。まあ、減ってくることによって弓の合体がね、現実味を帯びてくると。ああもうこれはもう合体する、合体したね。来ました、プリーステス。彼女が回復するんで、663するんで、つまりプトメンたちがね大事になってくるよと。さあ2000輸送2がいけるんで、補給回数増やしましょう。やっぱ回数なのよ。いやー、ちょっとこれプトメンに期待したくない？トミンに期待しよう。あ、いいね、いいよ、めちゃくちゃこれいいじゃん。ほら、最高のフォーメーション。こいつ回復して、こいつ上がる。てか下げよう。オッケー。ユミユミで並んじゃってるけど、倒して倒して死なん。キノコが多い、キノコが金曜のとこ行って全然知らん。いやいい感じ、いい感じ、いい感じ。もう何もない、もうね、倒して倒して早く。やばいやばいやばい、降ってくる降ってくる降ってきちゃう。オッケーオッケーオッケー、救われたね。倒せるか、そいつ一人で。あ、時間かかってるぞ。まずいまずいまずい、変な被害食らうぞ。プリンセスが下がる気がする。上がるか。8ラウンドになっちゃったね。まあ一応できたはできたんだけど、前に行っちゃいけないよ、どう考えても。うわ、これはまずいな。盗賊の合体避けたくない？嫌ですよね。後ろ置いとくか。あ、そうそうそう、これでもう行くしかないね。ちょ、ワンスアップ欲しい。ど真ん中なのよ。何か自分回復する感じ。耐えろ耐えろ耐えろ。やばいやばい、死んじゃう。味方回復してたね。敵の回復1100って書いてないか、あれか。知らないって、そんなの。農民じゃ無理、農民じゃ。農民じゃ倒れない、そいつは。あー、なるほどね。ナイス。頑張れ頑張れ。よし。とはいえ最悪ですね。お金めちゃくちゃ、あ、勝手にできたね。スワップの使用回数増やそうか。いや、補給って今意味あんのかな。俺ほ行くか。スワップ今ないですけど、とりあえず前埋めよ、前埋めよ。それ埋めれる。始まっちゃったね。よりダメな気がするんですけど。あー、これ普通にダメだね。ユニットの強化をするべきなんだろうな、ここは。
まあ、ちゃんとフォーメーションが組めてなかったんでダメでしたが、さあお金はね、まあ、とはいえこのチャプター4めちゃくちゃ集まったんで、どんどんまあ資金を投じていかないといけないか。さあ今回はね、こちらのマージャンのブレード、まあ、体験版プレイしていたらね、まあ、製品版をいただいたんで、ちょっと今回はね、まあ、いつやってもいいとのことだったんで、すぐにちょっとやっちゃいましたね。まあ、体験版になかったチャレンジとかディフェンスモードとかも確かなかったと思うんで、その辺やってみたいね。まあ、キャンペーンもありますけども。ちなみにちょっと敵の情報を見てみようか。あ、なるほど。ゴブリンはあのプトメンと同じなんだね。で大苦戦していたのはこのマッシュルームとかね。体力多いな。なるほど。金スラも強かったよね。リザードマンが前方2貫貫通なんで、まあ1だけど2と。でこいつも3列までいけるんだね。でリザードロードめっちゃ回復してたんで、1145。マッシュルームまだギリギリ割れるんですけど、意味がいれば。その辺だね、ちょっともっと上げていかないとね。これ削るなんてもう相当意味ないと無理だと思うんで、まあスワップをうまく使ってリザードロード叩けるように、まあ序盤から工夫していくと。まあ序盤、なんならもういいか、犠牲なんか。スワップしないことで犠牲、序盤無視してもいいと思うんでね、勝てれば。そこはちょっと考慮していきながら、まあダメージはどう考えてもこの弓が出すから、逆に鍛冶屋とか上げてね、耐久や、違うか、脳みとか結構余ってたんで、太麺がいいかなと思うんですけど、太麺強化しすぎて、もう盗賊とあんま変わらなくなってきてるんで、パラメーターがね。そうすると耐久値はやっぱ一番用意できる太麺もいいのかなと。なんでこいつが回復するんですけど、プリーストもね、多めに用意したいですよね。